先にどのようなゴールを見据えているのか、この辺を幅広く伺っていきたいと思っています。なお可能であればですが、最後の時間に若干質疑を取りたいと思います。ただ、やはり国会図書館長のお立場がございますので、お答えできる部分となかなかちょっと答えかねる部分というのを終わりかと思いますので、その辺に関しては、ご容赦いただければと思います。それでは皆様に、紹介したいと思います。ぜひ拍手を持ってお迎えください。国立国会図書館長の大滝様です。で後方にスライドございますが、順繰りに、私の方から質問をしていきますけれど、それに合わせて、スライドが適宜変わるという形になります。それでは、始めてまいりたいと思います。改めて自己紹介いたしますが、私は図書館総合展運営委員会、並びに、アカデミックリソースガイド株式会社の岡本と申します。本日の、司会進行、あるいはインタビュアーを務めさせていただきます。なるべく皆様のお気持ちを代弁して、こういうところはぜひ聞いておきたいのではないかと、いうことを、館長に伺ってまいりたいと思います。では館長、今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。まず国立国会図書館をですね、こういう場で取り上げていただくということについて本当に御礼を申し上げます。朝の早朝からのセッションにかかわらずこのように多数の方にお聞きいただけるということは、光栄であると同時になお私の仕事の重さを感じております。この短期的な取り組みであります私たちの使命、目標をどのように、果たそうとしているのか、それからその先に何があるのかということについて、その方向性について、お話しできればと、汲み取っていただければと思います。司会の岡本さんとはさまざまな場でお世話になっておりますけれども、ちょっと今日は新鮮な気持ちでおりますけれども、皆様ご存知の通りいつもひげが濃い方なんですけど、今日はすっきりしたされた面持ちで非常にそういう意味でも新鮮にですね、やり取りをさせていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。昨日設営日だったんですけど、その前に私ちょうどですね10月末までにうちの会社は法人の申告をしなくてはいけなくて、税務署に行って急いで髪を切りに行き、昨日髭まで当たる時間がかかったので今朝頑張って早起きして髭を剃りました。なるべく清々しい気持ちでですね、今の新しい国会図書館の動きを伺ってまいりたいと思います。で大滝館長が、国会図書館長に就任されたの2012年、えー、4月になります。でこれ大変早い動きだなと思ったんですが、その年のもう7月には先ほど触れました私たちの使命目標2012から2016、これを発表されですね、でその、年の5月ですね、戦略的目標というものも示しております。で従来、国会図書館こういうですね、言うなれば、今風の言葉で言えばビジョンですねというものを策定してきたんですけれど、今回のこの私たちの使命目標が一つ斬新なのは、先ほど触れましたようにかなり明確に年限を区切ったということです。本年すでに2013年がある意味終わろうとしてますが、あと3年のうちにここまでのことをやるということを示されているわけですね。でまずこれについて館長にですね、こういうものを策定した狙い、特にこの頭に掲げられている私たちの使命、国立国会図書館の使命とはどういうものであるとお考えなのか、この点をお聞かせいただけますでしょうか。はい、非常に就任以降4月に就任して、それで私の最初の仕事としては、国立国会図書館職員組織を挙げての
今後の目標というものを官庁の立場とそれから職員の立場をすり合わせして、どういったところを重点的にやっていくかという意識を共有するという必要がありました。これは私自身8年前まで、国立国会図書館の職員を36年務めまして、それで、中からの初めての登用という形で、国立国会図書館長を拝命したということもあるんですが、やはりその8年間私は大学ので図書館情報学の教壇に立っておりまして、国立国会図書館のことを取り上げてましたので授業の中でも、でそういう中で動きは承知してたつもりなんですが、全体としてどういうことをその意識を一致させて進むことができるのかというところはまずその仕事の第一だったわけです。そういう中で我々がこの簡単にビジョンと言わせていただくと、ビジョンをこの2004年のビジョン、それから2007年の11月に作った前のビジョン、それでちょうどですね、そのビジョンは2004年以来だいたい 4,5 年の幅でいろいろ自分たちのやるべきことを共有していこう、意識を持っていこうという取り組みでしたので、ちょうどですね官庁交代とビジョンの見直しというところがちょうど重なったということで、第一の仕事にもなりやすかったということなわけです。でそういう中でですね、だいたいその使命というものをどういうふうに捉えて、それから短期的中期的な目標をどういうふうに捉えるかということになるわけですけど、実はその2004年の時ですね、私は副館長でありまして、それでその時ですね、どういう気持ちで2004年のビジョンを最初のビジョンを作ったかというと、ちょっと時間がいいですよかね、そこから取り起こしていただいて、それで当時ですね、10年以上かけた、国立国会図書館にとっての3つのプロジェクト、関西館を設立すること、それから国際子ども図書館を設立すること、それで、新しい電子図書館プロジェクトをその基盤に置くことということで、10年以上集中的にそういう3大プロジェクトで並行して過ぎたのが2002年までの段階なわけです。でそれでですね、じゃあ次は国立国会図書館、そういう3大プロジェクトを成し遂げた上で次が何かということを問われたときに、私自身はその副館長としてそれなりこれが次だろうということはあったわけですけど、組織として共有するということは、非常まだその整理ができていなかった。それでそこの中で2004年のビジョンというものを整理したのが一番最初なんです。でそこの中で短期的に何かをやろうとすると、やっぱり必要なのは我々の基本的な使命は何かということを再確認すること。そこでですねやったことは、やはりそこの確認の中で、やはり我々の使命は国立国会図書館法の中にあると。でこれはその、日本国憲法の民主的な社会の確立ということの中から出発して、新しい仕組みとして国立国会図書館がスタートしたという中で、そういう図書館として何をなすべきかということが書いてありますので、そこをきちんと我々の自分の肉になる言葉としてそれを表現するというところから始めました。でそこの上で 4,5 年の課題と、それをその後の2007年の11月にその改訂版ができて、それで今回ということになります。でこういうものを作ることによって、対外的に国立国会図書館は中期的に何をやろうとしているかということをお知りいただくこと、それと同時にそこに向けた館内の意識の共有、いわば旗印というものをきちんと掲げて、でその旗がですね、強風で倒れる場合もあるかもしれませんけど、それを支えるという共通の意識、そういう中で前進するという2つの目的でこれができたわけです。それですから今の経過の中でもですね、申し上げた通り、使命ということは基本的に国立国会図書館法の中に書かれてある、それを現代的な
課題を踏まえて再認識するという作業、それでそこの上で今何が求められているか、何をなすべきかということを整理したというのが今回です。で、まあ、あの全体的にあとこういう取り組みをする背景にはですね、公務員の仕事の仕方ということについて中央省庁それから各自治体においてもこういうふうなビジョンを示してきちんと社会的な評価それから社会的な説明責任を果たすという仕事の仕方に、まあ、あの1990年代以降明確にシフトが来てますので、そういう面で我々はこういうビジョンの体系の中で、その活動実績評価という制度を導入して説明責任を果たしながら我々の仕事をしながら前進していこうということになったわけです。まあ、あの国家図書館のこういうさまざまなビジョン、それからなすべきことから言うと、一言でこれは1986年の新刊が立ったところのですね、キャッチフレーズの一つだったわけですけど、あの変わらぬ使命、で新しいサービスというその組み合わせがですね、やはりあの国会図書館の仕事 の根幹にあるなと思います。でこれまでとの違いなんですけど、これはですね、特にあの戦略的目標という、今日あの私たちの使命目標ということで長文にわたるものなんですが、あの私たちの目標として使命を掲げて、目標として目標1から目標6まで整理して、そのもとに戦略的目標、この目標を達成するための具体的な道筋ということを掲げて、それでこの一番頭の目標は就任してあの夏までにすぐあの館内議論でできたわけですけど、でこういう議論をする中でやはりあの職員の意識の共有が出てくるということだと思います。それでその上でこの大体目標を整理の柱を整理した後に、これをどういうふうに実現するかということで戦略的目標、ただこの戦略的目標は皆さん ご覧のようにですね、まだ抽象的なんですね。これを実際的に各年度で取り組んで、これをそれぞれの項目で実践あの前進させるためには、この元にですね、重点事業計画という仕組みを設けまして、でこの目標に戦略的目標に到達するためにどういう、重点目標として、プロジェクト型で、それをやるのか、それとも日常業務の中で取り組むのか、さまざま手法はありますけど、そういうことを整理したわけです。それで、私にとっては、この私の任期とかということは関係なく、国立国会図書館の中期的な取り組みということになると、少なくとも私の時代の具体的な形はここにしかないという思いもありまして、そういう点ではですね、実際そういう重点事業計画を立てたとして、それからそういう戦略的目標を打ち立てたとして、それがですね、空念仏にならないかどうか、実際それが実施形を見せることができるのかということを常に点検しながらですね、でその初年度である平成25年度 の計画事業計画の中で、じゃあ実際それに一歩でも近づく事業計画を具体的に作っているのかどうかということを点検する中で、この体系が皆さんにお示しできるような形になったという経過なんです。それでですね、その次の戦略的目標の公表まで平成25年度の5月まで、その25年度が始まるまでそういう作業を裏でやってたために、少しそこの中に最初の表明から現在まで時間がかかったというようなところで、その辺の取り組みがですね、従来とはちょっと新しく意識的に取り組んだことというふうにご理解いただければと思います。ちょっと長くなりました。恐れ入ります。ありがとうございます。いやでも本当に、まあ、着任されてから
本当に短期の間で、まあ、非常によくここまで取りまとめられたんだなというのは、まあ、非常にある意味、まあ、感心するといったら大変偉そうで恐縮ですけれど、今日、まあ、会場に名簿拝見しますと、さまざまな関心の図書館の方いらっしゃいますけれど、まあ、いろいろな図書館、あるいはまあこれ企業にとってもですね、大いに参考になる、まあ、ある種のその組織経営の在り方ではないかなというふうに思います。今日そういう意味でですね、このフォーラム、まあ、開催する大きな意義として、ぜひ皆様にもお考えいただきたいのは、私自身運営委員やっておりますけれど、まあ、言うなればこの場に来て偉い先生のお話を拝聴する、でいい話聞いた、あるいはとりあえず国会図書館長の話を聞いたで終わってはいただきたくないんですね。国会図書館、確かに非常に大きな組織です。で日本中のさまざまな関心の図書館から見たら、まあ羨ましい存在です。人も多い、予算もある、立地もいい。しかしそれでも、まあ国会図書館がそういう地位を一つ獲得している大きな理由としては、やはり普段の組織の在り方の点検をし、自分たちの目標、あるいは使命、あるいは戦略といったものを、まあ常に考えているからこそ今の国会図書館があるわけです。でそれは、まあ国会図書館が特権的な立場にあるからということではなく、大滝館長をはじめ、あるいは歴代の館長の方々、あるいは職員の方々の努力があって今そこにあるんだということをぜひご理解いただきたいと思います。そして国会図書館がやっているようなやり方をぜひうちもやってみよう、うちの図書館で、あるいはうちの会社で同じように組織の戦略や目標をきちんと考え、ある程度の年限の中で区切ってどうあるべきかという姿を追求しようと、そういうふうに館長の話からぜひ学び取り、それを持って帰って自分たちの組織で生かし、次に皆さんが館長にお目にかかる機会があったら、あの時のお話を伺ったからうちの図書館はこういうビジョンを掲げて今こんな素晴らしくなってるんですと、ぜひそういうふうに言ってくださることが館長としても大変今日ここに来た大きな意義になるでしょうし、同時に国立の図書館としてある意味では日本の全ての図書館施設の総元締めのような立場からすると、そういうある種のお手本にしていただけるということは、まあこれ本当に館長としては大変な喜びではないかというふうに思います。すいません、私の方の振りが長くなりましたが、次にもう少しお話を伺っていきたいと思います。今私たちの使命目標の話を伺いましたけれど、でここでですね、まあ、いわゆる国会図書館としての使命に基づく6つの目標というのが挙がっています。で特に近年と言ってよいと思いますが、やはりデジタル化の進行、あるいはウェブの普及、これがあり、まあ、いわゆる電子図書館化、あるいはデジタル化というのが大きく進んでいます。でともすれば私たちそちらの面を見てしまう、そればかりになるんですが、もう一つ先にちょっと重要な一点を確認しておきたいと思います。それは国会の活動の補佐です。私たち業界的にはよく国会図書館のことを NDL と言ってますが、ナショナルダイエットライブラリーですね、ダイエット国会です。で名前の通り国立図書館ではなく国立国会図書館であります。でこれはまあ非常にある意味2つの意味、国立の図書館として同時に国会の図書館という2つのまあ役割を持っているのが国会図書館であるわけですが、このまあ国会図書館法の第2条にもですね、国立図書館としてのまあ役割と国会の図書館としての役割を果たすということが定められているんですが、あまり実は一般には知られてない、あるいは少なくとも私たちはそれを直接的に利用することがない、国会図書館としての国会を補佐する、国会の活動を補佐するというこの役割ですね、特に国会議員に対するサービス、これについて、まあ、最近の現状、そして館長自身がお考えの課題、この辺をお伺いしたいと思います。特に大滝館長は国会図書館のまあ歴史上初めて現場の職員として国会図書館職員として勤務され、そして館長に就任されたというお立場ですので、現場でのいろいろな悩み、あるいは本当はもっとこんなことやりたい、もっとここまでできたらいい、あるいはこういうことができてある意味密かに誇りに思ってるんだという思いがたくさんおありかと思います。その辺も踏まえてですね、ちょっと国会活動の補佐と
というこの国会図書館がもう一面で持っているこの重要な役割について少しお聞かせいただけますでしょうか。考えてみますと、その国立図書館の機能の範囲の中に国会サービス機能を持つということは、国立図書館の活動の進展、それから国会サービスをする上での活動の基礎ということの中で極めてそのありがたい組織形態になっていると思います。で、国際的にですね、こういうその議会の図書館が国立国会図書館機能をかつ合わせ持っているというのは、これは国立国会図書館のモデルになったそのアメリカの議会図書館がまず大きな存在としてありますし、それから全体的にグローバルにはですね、各省庁行政府に大体属していて、文化省とかコミュニケーション省とか教育省とか、そういったところに大体各国の国立図書館は位置しています。ただ最近ですね、例えばそのグルジアのような新しい国づくりの中で、そのパーリアメンタリー図書館が国会図書館が国立図書館を兼ねている LCNDL 型のですね、形態を取っているところもヨーロッパでいくつか出てくるきていますけども、基本的にはそういう役割分担の中で国立図書館が運営されているというのがほとんどなんです。ただ国立国会図書館の日本の場合は、戦後の民主政治のスタートにあたって、やはり議会が政策を決めるにあたって多くの情報を必要とする、その情報をこそが必要なんだということで、LC 型のこういう導入が図られた。そういう中でですね、やはり我々はこの国会サービスを身近にこの組織の中に持って、そこの要求に応えていくというところを仕事として内包しているということは、大きな組織の活性化をもたらしていることになっているというふうに私は思っています。それで具体的には国立国会図書館の中に今890人の職員の所帯なんですが、その中で200人近くのですね、調査局、調査および立法工作局というその国会サービスの部隊を設けているわけですが、そこでは大体100人以上の人が専門的な背景を持って、それで国会に大体常任委員会の調査室とか特別調査室ということで、科学技術と文教科学技術とか国土交通とか法務とか、そういう専門部隊分野でその委員会が構成されて、それで審議が行われるわけですが、それを支えるための、情報面で支えるためのその部隊がですね、国会図書館の中にあって、それで1年にですね、大体4万件近くの調査依頼を受けて、それで活動しています。で、それでですね、そういう中で、ただその国会に対するサービスは我々は組織を挙げてのサービスですので、例えば今関西館、それから国際子ども図書館という大型施設を東京の永田町の東京本館以外に持っているわけですけど、そこからの資料の裏付けとかですね、関西館でもだいたい翌日には議員からの要求があれば翌日には取り寄せて議員会館の事務室にお届けする場合もありますし、国会図書館全体としてそういう国会に向けたサービスについては、国会そういう顔を持って業務を行っているという組織全体の形になっています。で、よく聞かれるのはですね、国会優先で国立図書館サービスがおろそかになっているのではないか、またその逆もご指摘を受けることがありますが、中でずっと仕事をしておりますと、国立図書館の機能のための働きも国会に対する働きも、それぞれその最大の努力を果たさなくちゃならない2
2つということを考えない、この自ずからですね、国会統治下の職員にとっては、もう考える前に行動に起こすべき、ものであって、何らそこの中では矛盾なくですね、進んでいると。むしろそのお互いの機能を2つ持つことによって、お互いが足を引っ張るんでなくて、お互いの機能向上が行われているというようなことではないかなと思っています。そういう中で、公開サービスどんなふうに行われているかというと、簡単に申すと、ここの議員の方からここにお受けする依頼調査ということに回答する。それは大体年間4万件、昨年の統計だと3万8000件で少し減ってるんですけど、大体4万件前後ぐらいで推移していると。4万件というのはやっぱり1日にするとですね、その200件前後のところがいろんな面で集中聞かれるということですから、結構大変な対応ということになりますけど、そういう中でですね、特に最近は急ぐんだと、そういうという依頼がたくさんあると。大体ですね、当日中にその答え欲しいというのが4割、それから翌日まででもですね、3分の2が翌日中に回答欲しいと、この依頼についての回答が欲しい。そのご依頼の内容も、この分野の図書を、文献を、それから雑誌の論文をということを調査してお答えするようなところから、かなり大々的なですね、日本の30年の基本的な形みたいな形のですね、大きなテーマまで様々ですけども、ただご依頼の内容については、やはり議員との関係では一切秘密を厳守する。どういうことをどの議員から聞かれているかということは一切他に漏らさないという信頼関係の中で仕事が成り立ってますから、あまり中身についての詳しいことは申し上げられないんですけど、そのようなことでですね、行っています。ただその一方ですね、やはりその予測調査の中に共通する国政課題というものが浮かび上がったりしますから、そうするとそれはですね、予測調査という形で、身近なペーパーにまとめる。例えば、先生方は忙しいですから、この国政課題の論点は何かというときに長い論文をもらっても困るわけですね。そうするとせいぜいこの A4 で5枚とか、長くても10枚ぐらいで要点が分からなければとても追いつかない世界ですから、そういったところで、そういうものをですね、依頼調査の時も作る時ありますけど、日常的にそういうものを予測調査として、作ると。それで大体ですね、昨年1年間でこういう調査はですね、A4 のページにして4100ページをくらいの調査成果を議員に提供しているというような実態もございます。それで、とにかく質問について、これは公共図書館における、それから大学図書館における、そのさまざまな図書館活動におけるレファレンスの応答のポイントにもなるわけですけど、聞かれていることについて的確に答えるというものでなければ用を足さないわけですから、そういう面での緊張感をかなり、研ぎ澄ますものでもあります。いずれ不偏不党、政権の奇数というものに関係なくですね、国会に属する、機関として両院の事務局と同じように我々はその、取り組みをしているというところだと思います。で、数年前に国会改革という中で、例えば国立国会図書館というもののくくりではなく、国会の調査機能のところは別立てにして、国立図書館はもっと、例えばイギリスのように、その独立行政方針化した形も
追及すべきではないかというようなご議論もあったわけですけど、やはり今申し上げたようなこういう調査活動が あそこに集積された内外の膨大な資料の中でその産業が裏付けられているという観点から言うとですね、やはりこういう、その国立図書館機能と国会図書館機能が合わせ、持って、その国会のニーズに応えると、すなわちそれは国民のニーズに応えると私は確信してますけど、そういう形がやっぱり望ましいんではないかというふうに私は長い経験の中で実感しております。であとはですね、皆さんにお話、国会サービス関係でお話ししておきたいのは、我々の国立国会図書館の仕事として、国会情報というものが、そのやっぱり国民の皆さんにアクセスできる形の仕掛けを我々の活動を通じて提供 しなければと。ですが国会情報の発信という機能です。これは議会のですね、会議録、膨大な情報、あらゆる国政課題についての、それが全部載ってるわけですけど、それを衆議院参議院のと事務局と連携して、それで議員の監督機関の議員のご了解も得て、国会会議録という形で、テキスト化してそれを提供していると。それから、年度は限られますけど画像ということで、そのテレビ中継というようなことで、身近に家庭まで、職場までその情報が行くようにしてくる、 そういう試みもしますし、それからさっきの言った依頼調査のですね、依頼調査じゃなくて予測調査の、例えば昨年の4100ページの調査レポートは全部、国会図書館のホームページの中の国会関連情報というところに全部公開しています。ですから国の段階での国政課題のピンポイントは何かというようなことについては、そういう情報をネット上でアクセスしていただいて、それでご覧いただきたい。そうすれば、例えば特に私が注目しているのは地方議会のですね、都道府県、それから自治体の議会における活動、これは国政のと違って、やはり一番身近に住民、有権者をと対応する議員活動の中では、なかなか国政課題とは距離があるかもしれませんけれども、それでもですね、そういった情報をそこから取っていただいて、それから地方議会においては地方議会図書室というのを地方自治法の中で設けることが必至になっていますので、情報部門が都道府県の図書館、それから市町村の図書館にもあるわけですね、議会にも。でそういったところにですね、こういう情報を使っていただきたいと思いますし、それからそういう地方議会における調査活動 のノウハウについて、国会図書館のノウハウをお知らせするための研修会なんかも開催して進んでいるところであります。ありがとうございます。大変不勉強ながらですね、私は今回の打ち合わせをする中で、今お話にあった依頼調査と予測調査というものがあるということをちゃんと認識したんですね。でこれでも今日ちなみに伺っておきたいですが、私図書館で働いてますという方どれくらいいらっしゃるんでしょうか。おお、当たり前ですよね、図書館そうですからね、はい。でこれは非常に私、図書館にとって大いに参考になる話なんじゃないかなと思いました。図書館にとって、特にこれ地域の公共図書館の場合、特にそうなってますし、あるいは電子化が非常な勢いで進んでいる、大学図書館ですねの場合もこの辺課題になってきていると思います。何が課題になっているかというと、そこまでもはや資料を必要としないという、利用者の出現ですね。ただその時に、いや待ってくれ、図書館の重要な役割としてレファレンスというものがある、ある種の代行して調査をする部分もありますし、あるいは
その調べ方を一緒に考えて答えを見つけるお手伝いをする、まあそういう探し物の支援というのはむしろ図書館の大きな役割ではないかと考えられています。まあそれを取り上げてよくレファレンスは最後の砦であるという表現があります。あるいは公共図書館で熱心に取り組まれているいわゆる課題解決支援というのもまあレファレンスの存在をまあ前提にしているわけです。ただ今回のその国会図書館のお話で非常に示唆的なのは、単に町のレファレンスをする、待っていて議員さんから相談があって初めて何かやるというのではなく、最初から世の中のニーズ、将来に顕在化してくるであろう何事かを見据えて調査をしておくということ、これは実は公共図書館にも大学図書館にも、あるいは専門図書館にも、あるいはむしろ学校図書館ですね、3学期には子どもたちきっとこれ必要になるだろうということを見据えて先に調査をしておくということ、これは実は本当に日本中の図書館にとって示唆的な活動、ぜひ取り組むと良い活動なのではないかなというふうに、私は感じます。で今館長からも、まあ、いわゆる都道府県や市町村における議会図書館の中の役割についても少し議論がありました。でこれについてはですね、今日本国内でまあ見たとき、ちょうど今朝日新聞が連載を地域面で、しておりますけれど、鳥取県立図書館がまあ非常に知られた存在です。元総務大臣でもあり、同時に元鳥取県知事でもあった片山義弘先生、今慶応義塾大学の先生でいらっしゃいますが、片山さんがまあ知事の時代に、まあ、県庁内の図書室を充実する、あるいは議会の図書室を充実する、それによって、まあ、これ私知事ご自身に伺ったことがあるんですが、鳥取の政治力を上げていくんだと、鳥取県議会の議員たちがきちんと政策形成をできるようにする、あるいは県庁の人間がきちんと政策形成をできるようにする、そうしないと言うなれば中央官庁から来た指示通りに地方自治が進んでしまって、それは全然自治にならないと。でそうなってしまうと、まして鳥取のようなですね、正直言って田舎の小さな規模の都道府県としては、それはますます鳥取を貧困な状態に陥らせてしまうのだと。そうならないためには議会図書室が機能し、議員に情報提供をし、それによって県全体の政治力を上げる、まあ、それが正しいんだという考えに基づいて行われているわけですね。で私はその時片山さんに、でもそんなことしたら知事の立場はきつくなりませんかと、議員がやり手になるということですよねと伺ったことがあるんですけれど、まあ、大変ぶしつけな質問だったんですが、やはりその時片山先生に言われたのは、いやそれでいいんでしょうと、それが政治であり議会というものですと、首長さん知事さんと議会議員が程よい緊張関係を持ってやり合うこと、切磋お互いたく磨することによって鳥取県の政治力が上がるということは絶対に県民の幸せにつながるんだということをまあおっしゃってました。失礼。そういう意味では国会図書館がまあ今一番取り組まれているわけですけれど、実は各地の図書館にとってもその政策形成過程に関与する、あるいはそこに貢献するということが求められているのではないかと思います。その話はまあ館長のお話にも非常によく含まれたとは、言えるのではないでしょうか。特に公共図書館、都道府県市町村の図書館であれば必ず議会があります、あるいは県庁、あるいは市役所、村役場、町役場があります。これは大学図書館だって一言ではありません。大学のアドミニストレーションに対して、あるいは教授会という大きな決定機構に対して適切な情報提供をしていくということはまた役割でしょう。これは専門図書館、あるいは学校図書館においても同様です。こういう点を、それは国会図書館だからやってることでしょうとせずに、自分たちの地域の図書館のまあ取り組みとして、できることはないかと考えていただけると良いのではないかと思います。でちょっといろいろ伺いたいことがあるので少し先に進みたいと思うんですが、今日大学図書館の方も比較的私が知っている顔だけでもそこそこいらっしゃるので、いらっしゃってるので多分この辺をご関心の点じゃないかなと思います。これいわゆる収集と保存について伺いたいんですが、
まあ、国会図書館、例えば電子的納本の取り組みも始めています。で、まあ、その中でですね、今回のその使命戦略の中で、まあ、科学技術資料の、あるいは情報の整備や文化的遺産の収集という、あたりを、まあ、謳っています。で、特にここでですね、今お伺いしておきたいのは、科学技術情報資料科学技術資料情報の整備ですね。で、今大学で大きな問題になっているのは、いわゆるオンラインジャーナルの価格高騰問題です。非常に有力な国立大学が、契約を、とあるベンダーさんとの契約を、まあ、打ち切ったというのは、この夏に、まあ、一部で、大学図書館会で非常に大きな話題になりました。もうすでに一部の有力な国立大学ですら現在の価格体系に対応できないようになっています。あるいは、まあ、大学名を伏せますが、関西のかなり有名な大学においてすら、ネイチャーとかサイエンスの最新号をオンラインで閲覧できないという、もはや研究も何もあったものではないという状態が実はすでに起きています。で、これ単に国立大学あるいは大学の問題だけではないと言えるはずです。なぜならば、国民の知的情報へのアクセスを保障する、そのまさに最後の砦であるのが国立国会図書館であるわけです。あるいは私のように、私は大学に在籍しておりませんので、そもそも大学を経営してオンラインジャーナルを使うという道はございません。当然公共図書館に頼る、あるいは最後は国会図書館に頼るということになります。まあ、このようなある種の市民側、国民のニーズに対して国会図書館としてどう対応していくのか、オンラインジャーナルの、まあ、価格高騰問題、そしてそれに付随して発生してくる欲しい情報やアクセスできないという問題に、 NDL はどのように対処していこうとされるのか、この辺をお伺いできますでしょうか。はい、国立国会図書館にとって、物を収集し、国内それから外国の資料を収集して、国民がさまざまにそれを使っていただける体制を作るということは、さまざまなサービスの根幹、大根幹になっているんです。それで、さっきの国会サービスが、そのさまざまなご信頼を議員の先生方からもいただいているというのは、やはりその資料、もちろんその人材、それを使いこなす人材ということの育成、維持ということも大きな課題なんですが、資料があってこそという、まあ、極論すればそういう面があるわけです。そういう点で、まあ、国会今のご質問のですね、国会図書館にとっての科学技術資料の位置づけなんですけれども、まあ、戦前の帝国図書館の蔵書を伝統を引き継いで戦後新たな出発をしているわけですが、そういう中で特に新しい日本の作りのためには、科学技術立国だという捉えがありまして、それをですね、科学技術情報というのは全体的に、学術、学術機関の図書室にたくさんあるわけですけれども、そういう集積があるわけですが、それでは一般の企業活動、それから個人的な町の中の研究を続けられる方にとっての資源はどういったところから求めるんだということになるとですね、国立国会図書館がその役割を果たすべきだということで、昭和20年代からということは、国立国会図書館ができて 4,5 年経ってから、国立国会図書館を科学技術上振興のための一つの拠点として位置づける、そのためには国内の資料は納本制度で集めさせていただいてますから、外国の資料を、一線の資料を集める。で、当時のアメリカ議会、アメリカの社会の中で、その科学技術リポートというようなものも網羅的に国会図書館で集めて、当時はマイクロフィルムで集まってくるわけですけど、それをどなたでも利用できるという形で、そういう中で例えば、まあ、今原子力ということがいろんな面で大きな問題になってますけど、原子力の初期に携わった方は国会図書館に1年間通って、その資料を見ることによって自分の取り組みというものを具体化したんだというようなコメントもこの前拝見したんですけど、そういう面でですね、そういう拠点として
大きな投資をもうしていただいています。現在飼料費24億、一番多い時で25億あったんですが、今やはり全体的に飼料費の削減が来てますので、そういう中で半分以上が外国の科学技術資料を収集する費用として裏付けていただいているという中で、そういう中でご承知の通り、そのかつての冊子媒体の雑誌、専門雑誌が電子ジャーナル化するという事態にこの10年以上なっているわけです。そういう中で非常にその冊子時代のですね、購入体系の中でもその費用問題、急激に雑誌代が上がるという中で大変な思いを日本の図書館会、特に二重価格というような日本のマーケット向けの価格体系を欧米から強いられた時代もありましたので、そういったものを図書館会が団結して対外的にそこをなくす解消のための努力もしましたし、でそういう中でやはり今ずっとここのところを到達しているのが、電子ジャーナルという形のものをどのようにアクセスを高めていくかという局面なわけです。それでこれはですね、やはり大学図書館等でも一つの連合を組んで価格、価格を適正にセットできるような形で取り組みもしましたし、その中で当初はですね、国家図書館そこの枠外でちょっと契約していたようなところもあって、国会図書も含めて日本の図書館会全体でスクラム組んでその価格交渉するという体制では当初はなかったんですけど、最近いろんな面でそういう連携もしながらですね、やはり高いものを買わなくちゃならないという、アクセスのために投資をしなくちゃならない。だから各大学の図書館でもですね、非常に資料費を見直して、中央図書館に資料費を集中して、それで、その対応を図っているというようなことをよくお聞きするわけです。でそういう中でですね、やはり我々が国立図書館の活動として考えなくちゃならないのは何かというとですね、日本のそういう情報ニーズに対して日本の国内で、いろんな場合においてもですね、やっぱりその情報が提供できる体制、すなわち国内にですね、その情報資源が蓄積されているということをですね、いろんな面で考えながら行かなくちゃならないんじゃないかと。だから歴史的にある冊子形態をですね、特に科学技術の冊子形態は様々ですし、ネイチャー、先ほどあったネイチャーのように著名なものはどこの図書館も持ってるかもしれないけど、大体学問分野が大体特定化して専門化すると、そこの専門的分野だけのあまりグローバルに見ても購読者が少ないような資料も重要な資料になるわけですけど、そういったものも含めてですね、特に大学図書館との連携の中でどんなふうに国立国会図書館蔵書として重点を置いていくかというようなことは非常に大きな問題として、ずっと取り組んでおります。でそんなことの中でですね、電子ジャーナルはの問題は固有の問題は何かというと、まあ価格の高騰の問題もありますけど、回線が切られれば今すぐにでもアクセスが不可能になるという世界でもあるわけですね。ですからグローバルないわゆる情報の提供者の中には、例えばそういうその自然災害による回線が途絶するような場合のためにもですね、例えばヨーロッパにあるホストコンピューターだけでなくて、アジア地域におけるそのミラーサイトを設けていくというようなこともいろいろ検討されたというような経緯もありますし、そういう面でこの電子ジャーナルの契約としてはですね、国会図書館には今2万5000タイトル
というあの電子ジャーナルの、これは社会科学も含めてだと思いますが、多くのそのタイトルをあの特に国会図書館の中ではですね、閲覧できるようになっています。あの関西館でも閲覧できますし、国会図書館の施設の中では、でなかなか契約上その、あの大学図書館のところから遠隔で利用するという体制にはならないわけですけど、そういう中でですね、最近の留意としては契約するときに、バックファイルもですね長くアクセスできるような権利を、そういう契約をして、それで、ある程度この現在使われなくなったり、それから年間契約には含まれないものでも一定のアクセスができるような形で、であの皆さんの利用者のニーズを満たしていくというような取り組みも現在しているところです。まあ、そういうような工夫の中にあるわけですけども、であの、まあ、あの館外、国立国会図書館の施設外からそれをアクセスできるようにするという点では、あのもっとそういう幅が広がれば良いとは思いますけども、実際あのすぐお金に絡む問題でもあって、なかなかそうはいかない。そうするとあの皆さんがですね、この国会図書館の2万5000タイトルの電子ジャーナルをいろいろ活用していただくためには、例えば皆さんの専門分野のアブストラクトとかインデックスを検索されて、その資料が国会図書館で電子ジャーナル形態で購読しているということになれば、そこからですね遠隔複写の打ち出しサービスがかなり実現してますので、これも契約によってなわけですけど、国会図書館に遠隔サービス、複写サービスを申し込んでいただけば、その電子ジャーナルからのアウトプットによアウトプリントして、それでご自宅にお届けできるというような利用法もお勧めしなければならないと思っております。そのようなところの中で、今いずれにしろやはり科学技術資料に限らない日本の学術資料の所在という点については、その国内のものは基本的に集めるということを最大使命としてますから、それはそれはそれとして、外国資料というものについてどのように国全体として取り組んでいくか、これは国立大学が例えば、拠点館の外国雑誌の拠点館構想でずっとここの2、30年進められてきているとか、さまざまな工夫の中で国会図書館がどんな役割を果たすかというようなことを、そういう、話し合いの場もいろいろ持たせていただいておりますし、そういう中でご相談しながら進めなければならないと思っております。はい、ありがとうございます。これは目標の3にも挙げられている情報アクセスにも関わると思うんですが、今オンラインジャーナルの話の中でもある意味感情触れられましたけど、いわゆるそのオープンアクセス化も進んできたり、あとはその、いわゆるボーンデジタルの情報ですね。例えばこの国会図書館総合展もですね、例えばこうやって中継をしてまさにデジタルの記録を今この場で生み出し、これも始めて 3,4 年経ちますので、実はかなり多くのコンテンツがもはや蓄積されています。そういうデジタル情報の収集、これもちろんオンラインジャーナルもデジタル情報なんですけれど、本当にうぞうむぞうのさまざまなデジタル情報というものが世の中に存在しています。もう例えば図書館で Facebook を使っている、 Twitter を使っているというのもかなり一般化してきました。だいたいうちの会社で調べた感じですと150巻以上は、Twitter や Facebook を使っています。全体から見ればまだまだ数は知れていますけれど、しかしそうやって従来であればいわゆる図書館報のような形で発信されてきたものもどんどんデジタル化されてくるわけでして、こういったもの、オンライン資料と言ってしまうと硬いですけど、こういうデジタル情報の収集あるいは保存、
あるいはそこへのアクセス提供、この辺に関してはいかがでしょうか。今ちょうど、この辺の取り組み、国会図書館でもかなり進んできているように思いますが。その点が大きな点なんです。それでこの短期的な目標の中においても、デジタル情報、ネット上の情報をどのように国民の共通の財産として、文化的な意味合いからも、それから今後の世代のですね、次の世代に残すという面でもどのように取り組むべきかというのは今現下の大きな課題です。でおかげさまでですね、こういう情報には、どういうふうにこう切り分けていくかという点から言うと、公的機関、国とか自治体の資料、例えばホームページ上の資料が情報があって、それから民間の情報があるわけですけど、そういう点でその公的機関のインターネット資料については定期的にそのロボットで情報を収集するという仕組みがもうすでに始まっております。それで次が民間のですね、情報をどのようにするか。ただ民間の情報もですね、今岡本さんおっしゃったように、一口にインターネット上の情報といってもたくさんあるわけですから、全てを集めるということは難しいということの中で、優先化付けしたのがかつて、雑誌とか図書という形で、出版物で出てきた分だけは最低や優先的に集めようというところからスタートして、それがですねオンライン資料という定義で始まって、それで現在民間の無償のですねオンライン資料については今年の7月から法律による制度的収集としてスタートしています。で問題は皆さん感じられるように、今有償でそのかつての図書本を買う、雑誌を買うと同じようにオンライン上の情報をどのように保存していくかということのですね、社会的な制度設計が今必要な段階になってきて、それで特にその有償、これは特にですね著作者の著作活動に大きくその経済的要因ということは絡まりますし、それから出版界の活動、それから出版界の関連の流通とか書店とかいろいろなですね社会的に密接なセクターがあるわけですが、そこのところとのですね社会的な合意を作りながら、この制度を円滑にスタートするにはどうしたらいいかということをですね、現在国立国会図書館の中に農本制度審議会、というようなことで、そういうご検討をお願いしている段階です。でとにかくですね、円滑な形でこういう集め方、それからそこの中では経済関係、コスト関係をどんなふうに、考えながら理解しながら進むというようなこともですね、やっぱり考えに入れながら、土地勘の立場としては出版活動という広い意味で出版活動があってこその図書館活動ですから、国会図書館の活動によって、出版界が非常に元気を失うというような形はどうしても避けなければなりませんので、そういう点で特に出版界図書館界との総合産業としてこういう制度を進める必要があるなと思っております。それで有償のオンライン資料を収集するに際してはですね、こういうこのことについては初めて公的にお話しさせていただきますけれども、実証実験というようなことをですね出版社のご理解、賛同していただける出版社にご理解いただいて、協力いただいて、それで有償のものを国会図書館がその契約ベースで納めさせていただいて、納めていただいて、それを
その利用環境の中に示していくというような、それで蓄積していくというようなですね、実証実験というようなことの段階も含めてですね、いろいろ具体的にこの 1、2年、今まさにそのスタートに立ってますけど、そういうような検討が必要だなと。でまたそういう動きを社会的にもその知っていただきながら、情報を公開しながら進める必要があるなというふうに考えて今進めているところです。なかなか課題は大きな課題が、あって、それで国際的にも国立図書館いろんな取り組みをやって、いろんな各国でいろんな それぞれの社会でですね、その合意が形成された形で法律ができて制度化が始まっているところもありますけども、実際の収集ということになってくると、みんな、それぞれにこの、まあ、悩みながらっていうのは、これは積極的な悩みですから苦しみではないと思いますけど、社会のためにどうあるべきかという取り組みをさせていただいていると。でいろんな外国の事例も学びながらも、やっぱり必要なのは日本的な、仕組みをこれから協力関係の中で作り上げるということだろうと思っております。はい、ありがとうございます。今も館長言われましたように、この分野に関して言うと本当に国際的にもさまざまな、試行錯誤の状態に、あると言えるかと思いますが、これは館長にお世辞を言うわけではなくですね、日本の国立国会図書館、世界的に見てもある意味、有数の取り組みをしている、国の一つ、あるいは図書館の一つではないかなと思います。それぞれの国にやはり、法律があり、あるいはその前提となるその社会的な文化や慣習がある中で、これに関してはなかなかですね、こう一気にポンと進むというものではないわけですけれど、しかし国会図書館もすでにこれに関してはかなり息の長い取り組みをされてきています。で、徐々にその成果が出てきているという部分がありますので、ぜひこれは引き続きですね、この先どういうふうに変わっていくのか、あるいはそこに対応していくのか、これは我々の社会を取り巻くその知的な基盤がどう変わっていくのか、あるいはそれをどうやって守っていくのかという問題そのものですので、引き続き注目をしていきたいと思いますし、これおそらくというよりは確実にそれぞれで図書館運営されている皆さんにも確実に直結してくる問題です。国会図書館のウェブサイトですとかカレントアヤネス等で最新の情報を常に配信されておりますので、あんまり自分たちには直接関係ないことだと思わずですね、関心をお持ちいただければと思います。でなかなか時間もいい時間になってきましたので、あといくつか、伺っていきたいんですが、あえてちょっとこの問題に関して伺っておきたいと思います。これは目標の3の情報アクセスに関わるところですが、もちろん図書館というのは万人が欲する情報に対してアクセスできること、それを保障する、それが大きな役割ですが、障害者サービスということについてちょっとぜひ館長のお考えを伺いたいと思います。というのはですね、昨今、社会の経済的不況という問題もあるでしょう、あるいはいわゆる新自由主義といわゆる考え方が広まってきたという問題も影響しているかと思います。しかしやや社会全体が健常者を中心として回っている、その流れが加速しているように私自身は感じています。もちろん一方で、子育てをする、母親の社会参加がより進む、あるいは進まざるを得なくなると、そしてそのいう方々に対する社会的な敷居が少しずつは低下してきているという、もちろんいい傾向もあります。ただ他方、いわゆる障害者の方にとって本当に良い社会になっているかというと、これを私自身は大いに疑問を感じています。我々の誰もがある日障害者になりうる、むしろ健常者であるということはたまたま今障害者ではないという状態を示しているにすぎません。そこで、これ国会図書館は国立の図書館として、様々な図書館にある種範を示すと
という役割もあるわけですが、障害者サービスについて国会図書館が間接的にあるいは直接的に、どのような取り組みをされているか、そしてこの先どういうふうにこのサービスを進めていこうとお考えか、実はこれデジタル化の話題も、関わってくるポイントなんですが、この点について館長のお考えをお聞かせいただけますでしょうか。はい、国立図書館国会図書館のサービスはさまざまな面で、あらゆる国民に役立つものとなる必要があるという点では、いわゆる今その障害を持たれる方、それから健常者を問わずですね、その蔵書が、それから活動がその生活の中に生きるということが不可欠なわけですけれども、ただこれまでの動きから取り組みから言うと、やはりかなり限界のある範囲でそこに携わらせていただいている。特にですね、大きな柱は2つだったわけですけど、1つは学術文献の録音制作をしまして、それでこれは1975年から行ってますので、大幅な進みではないですけど、着実にそういう録音された情報を特に視覚障害者の方にお届けしてきたと。でそれも直接よりは各自治体、それから福祉関係の情報提供施設と連携しながら、その図書館活動の連携の中でそういうバックアップを、我々はそういうバックアップとなる作業をしてきたと。それから展示図書とか録音図書が全国の図書館の中でどういうふうに生み出されているかについての総合目録を1980年代からですね、作って、それは今ネット上にもご覧いただけますから、さまざまにそういう録音図書とか展示図書を作る上ではコストが必要ですから、他でも作っていればそこからの融通というようなことも可能になりますから、そういう情報を提供してきたということがありますが、そういう中でですね、やはり今岡松さんおっしゃられた通り、インターネットを基盤としてですねの情報流通、それから特にですねデジタル情報としてデイジーという国際規格の中で、障害者、特に視覚障害者の方の読書機会を技術的に可能とす、それを増やすことが技術的に可能な時代に入ってますので、まさにですねこの時代、このデジタル環境ということを最大限に活用して、それで活動を組み立てる時期になっています。そういう点では、昨年の10月からですねサピエ図書館という全国的なそのネットワークの中で、そこに配信するデータとして国立国会図書館で作成したデイジーのデータをですねそこの中に登録していただいて、全国的に、それからこのサービスの中では個人会員にも提供してますの、提供する仕組みですので、そこにですね国会図書館のデジタル化した音声化したものを使っていただくというような段階に入ってます。それから来年の1月からは公共図書館を対象にして、自前のネットワークでこういう送信サービス、録音データの送信サービスも開始することになってます。でそこまでが実績なんですが、これからの大きな課題としては、我々は宿題としてあるのは、国立国会図書館おかげさまでですね、平成21年度からの補正予算で、大型の補正予算で大型のデジタル資料のデジタル化ができたと。でそれをそのデータを活用して、まさに画像でそれはデジタル化されているわけですけど、それを音声の読み取り、 OCR の OCR 読み取りによってテキスト化して、でそれのテキストをもとに音声の読み上げ、自動読み上げということが今完成する形にするにはずいぶん時間がこれからかかると思いますけど、技術的な展望ができているという段階になってますので、
この音声 による読み上げの結果をデジ化して、それでオンデマンドでですね、そのこういう一連の作業が自動化できないかというようなシステム作りについて今実証実験を着手しようと しようとしているところです。でそういうことがですね、まあ、あのテキスト化としても例えばあの最近の活字はかなりの精度でテキスト化 OCR でできると思いますけども、ところがやっぱり古いもの戦前のものなんかは全く99かなでですね、それが、まだまだそれが実用化するにはまだまだ時間がかかるということは考えられますけども、ただそういう国立国会図書館のデジタル化したものをそういう形で活用できる具体的なシステム作りということについて実証的に始めようとしている段階なんで、これはですね、あの皆さんのお知恵を拝借しながら、それからユーザーの声を拝借しながら、望ましい形をこれから実現するよう努力しなくちゃならないと。でこういう方向性はですね、これはあのこういう制度は著作権法の改正によって、可能になってくるわけですけど、まあ、2009年の著作権法改正で、これの時ですね、国会で、この視覚障害者の、障害者関連の資料の著作権の制限規定を審議されたとき、まあ、そのまま法律通ったわけですけど、その付帯決議としてですね、国会図書館の大型のデジタル化資料をちゃんとそういう形で使えるようにしなさいというご意見を両院からいただいているところでもありますので、かなり優先度の高いものとして取り組んでいくことで社会的にお役に立てればと思っております。ありがとうございます。まあ、館長のお話にもありましたけれど、まあ、来年度以降もまた国会図書館の、まあ、力によってですね、全国の公共図書館等で利用できるような体制も整ってきます。でこういう、まあ、連絡は各自治体にちゃんと行っているはずなんですけど、時々残念ながらうちの図書館には来てませんよという話をですね、意外にちらほら見聞きします。必ず教育委員会のどっかに届いているはずですので、ちゃんと図書館にそういう情報を回してもらうようにぜひしてください。でないと宝の持ち腐れになってしまいますし、ことこれは本当に全ての人に対する情報保障をきちんとしていくという意味で、忘れた、連絡がなかったから知らなかったで済む問題ではありません。ぜひこれもですね、国会図書館自身が、ウェブサイト等でさまざまに情報発信してますので、あちかちがこういう動きがあるんだということをぜひ今のうちから、来年じゃあうちこういうサービスやっていこうというふうにサービスの組み立てに、反映していただければと思います。残すところ時間があと10分ちょいなんですけれど、ちょっと開始が遅れたんで10分程度は延長をしたいと思います。でいろいろお伺いしたいことがあるんですけれど、一つは必ずですね、震災アーカイブの話はぜひ伺いたいところなんですが、ちょっとまとめて聞いておきたいところを3点ほどまず伺いたいと思います。一つはまあ、一般にはジャパンマークという言葉で知られていますが、まあ、正確に言いますと今は全国書誌データというものがあります。国会図書館がまあ作成している書誌データですね、受け入れ国会図書館が、納本制度等に基づいて受け入れた図書の書誌データ、こちらがですね、まあ、基本的には、NDL サーチ、NDL オパックをまあ経由して、まあ、ある意味誰もが利活用できるようになっています。例えば実際、私はセーブ MLAK という活動で、宮城県の南三陸町図書館、津波で流されてしまった図書館ですね、こちらを再建するお手伝いをしているんですが、例えば南三陸町図書館の館内オパックではこの NDL サーチからまあ利用している、全国書誌のデータを使っています。まあ、このように実際に利活用シーン広がってきているんですが、まあ、この全国書誌データ今後どのようにまあ展開されていくのか、これは中にはちょっと今日ここにいらっしゃる、事業者さんの中にはややドッキリする部分と、あるいは一方でまあ利活用の可能性がより広がってこれはいいと、さまざまなお立場あろうかと思いますが、この辺についてまず北海道書館の、戦略をぜひ伺いたいと思います。でも、合わせてですね、
いわゆる今日何度かデジタル化資料の話が出てますが、今後まあこのデジタル化に関して国会図書館がまあどういうイニシアティブを取っていくかという点に関して伺いたいと思います。というのは、ヨーロピアーナというウェブサイトをご存知でしょうか。これは EU 各国が、まあ欧州委員会の中で、連合して、運営しているものでして、まあ、EU 各国が持っているさまざまな絵画や書籍、映画、写真、地図、あるいは文献といった要するに文化的な遺産、財産ですね、これらをデジタル化して一元的に検索できる、あるいは閲覧できるようにしているものです。で、まあ、日本でも国会図書館がこういう取り組みの中心に、なっておりますけれど、まあ、今 EU の事例を引きましたが、国会図書館として例えばアジア全域で見たときに、このようなさまざまな文化資源、文化資産をデジタル化して誰もが閲覧できるようにしていくという、まあ、動きについて、どのような取り組みを特にアジアレベルで取り組もうとされているのか、これを伺いたいと思います。じゃあこの2点お願いいたします。それぞれ大きいテーマでありますけれども、できるだけ簡潔にと心がけます。ジャパンマーク、すなわち全国書誌データを広く使っていただくために国会図書館はどういう取り組みをしているかということなんですが、まずですね、国会図書館 のいわゆるジャパンマークのデータ、これは、まあ、ジャパンマークというのは一つの製品名とかフォーマット名ですので、最近ですね、我々は全国書誌データと、全国書誌すなわち、一国の出版物が全部収められているような文献目録というような定義なわけですけど、そういうデータをどのように使っていただくか、それで特に国会図書館のデータには、まあ、民間のマークと特に特色がどこにあるかというと、官庁資料とか郷土資料というような、いわゆる流通に載ってないものもそこの中に含まれているという特徴があるわけですけれども、そういったものをですね、使っていただくということになりますけれども、とにかく従来 そのジャパンマークなり全国書誌データに対する皆さんのご批判はですね、要するに正確さというのはどうも時間かかっているから正確さは期待できるんだけども、何分選書とか各館が資料書誌情報を入力するとき、それの役に立ってないと、データが後に出てくるからというようなご批判が、まあ、端的なわけです。それでですね、そこを改善するために業務フローを一昨年度から大きく変えまして、で完成データだけでなく受け入れ段階のデータからもう順次ですね、ネット上に出していくという方針で今やってます。ですからですね、まあ、流通を通じて国会図書館に納入されますから、流通マークよりはまだ遅いというのは当然なわけですけど、ただ入ってから3日目ぐらいにはですね、だいたい平均して3日程度では最小限の署名であるとか著者名とかってある書誌情報をもうネット上に載せるようにしています。でそこにはですね、そういう署名とか著者名の読みも付されてますし、それから NDC という分類が付与されていたり、それから重要なのは NDL の中での書誌の ID 番号がですね、そこの中に載ってきてます。3日目ぐらいには。そうするとですね、あとその順次精度の高い情報にしてネット上の情報を更新していきますから、機械的に処理するとすれば、この書誌 ID、 NDL の書誌 ID を登録して、それでそれを機械的に更新、新しいデータがあったときに書き換えていくというようなシステム化をしていただけば、かなり使えるものになるだろうというようなことになります。それで、まあ、そういうようなことからですね、全国書誌データがもっと広くですね、使っていただけるようなためにさまざまな PR 活動を今やっております。で実際ですね、こういうお問い合わせについては公共図書館とか学校図書館も含めてですね、かなりの数
今140ぐらいのところからはそういう問い合わせをいただいているというようなことを報告がありますけれども、そういうようなことで特にあのシステム環境として API による連携というようなことでシステムとシステムをその結んでですね、自動的に一定の情報処理をできるような形を組み合わせしながら、そういったものがこれから NDL の その全国収支データが使われるということを期待したい、そういう普及を図っていきたいと思っております。さまざまな機会にそういう説明会をやることになったり、それからネット上にそういう情報も出しておりますので、ご覧いただければと思います。時間がないんでその総合はそこでよろしいでしょうか。でもう一つですね、次そのデジタル化の成果というものをどのように国際的に発信していくかというところ、それから国内的に利用ご利用いただけるかということの中で、やはり先ほどその岡本さんおっしゃられた地域におけるヨーロピアーナのような取り組みがですね、やはり日本という国を超えて特にアジアのところでは必要だろうということを考えております。これは私自身そのこのデジタル情報という世界にですね、特に館内に入ってから去年の4月に館に戻ってからこの急激な動きというもの、これは大学教員として外から見てたとき結構 NDL も発信してるなということでそこは勉強してたんですけど、デジタル環境についてはまるっきりですね中に入って初めて聞く話が多かったという実感もあるんですけど、特に最近も読み直したんですけど、前のフランスの国立都市館長でジャン・ノエル・ジャン・ヌネーさんですかがですね、Google との戦いということでそのサブタイトルで文化の多様性を守るためにいわばヨーロッピアナはどういう思想で、できているかと、特にネット上の世界では、英語文献、それから英語文献 の, その検索エンジンによる一つの序列付けの中でですね、やはり英語以外の言語ということがその膨大な情報の渦の中で埋没してしまうと、そういう中でですね、文化の多様性ということのグローバルなその持続というものをどういうふうにしていけるのかということをこの本の中で言っているわけですけど、まさにそこを再読する中でもですね、アジアにおいても同じ問題があると。ただヨーロッパはEU という非常に政治体制も含めた面での連携が進んでますからアジアの現状とは違うんですけども、アジアでその手がかりを設けながら進める必要があるというふうに官庁の職務としても考えております。そういう点ではですね、一つの大きな手がかりは現在日本と韓国と中国の日中間の国立図書館が連携して日中間電子図書館イニシアティブという会議体を作って交流しております。これはちょうど国会図書館のサービスの中で NDL サーチ、国立国会図書館サーチという大きな仕掛けができて、国会図書館の蔵書、それから大学図書館の蔵書、公共図書館の蔵書が一括して検索できるようになって大きな検索手段になっているわけですけど、そこの中にはデジタル資料も十分含まれます。そういう中で中国にも文信という文章の文に立するという法律の立という同じようなポータル の, システムがありますし、それから韓国は昨日の日経新聞の夕刊の中で日本よりもずっと進んでいるという紹介が文化欄であったんですけど、そこにもですねディブラリーという同じようなポータルシステムがありますので、そこの3つをですねつなぐことによって横断検索することによってアジアの文化というものを国際的に発信できるのではないかと、ということがまず第一の直近の手がかりとしてそれを進化させることを考えております。で、すでにですね
日本と韓国の両韓国語と日本語のところでは自動翻訳システムによってお互いにそのポータルサイトを横断検索できるようになってますし、中国はちょっとシステム変更が間近だったんでまだ準備できてませんけど、中国語と日中間の言語の中で横断検索をして、で特にデジタル資源についてのアクセスが可能になる。これはすなわち国際的にアジアの文化というものについて発信する一つの一歩になるだろうという確信で、そういうような取り組みもしているということにもご理解いただいたりですね、ご意見もいただければと思います。はい、ありがとうございます。この辺やはりですね、国会としては、私も中に知人友人多いんですけれど、結構あちこち海外にも出張をし、国際的な連携ですね、を、ある意味リードされています。こういった点でも、ぜひ国会図書館の活動ご注目いただけると良いのではないかと思います。特に日中韓という枠組みのお話がありました。で、昨今ですね、この3カ国の、関係が、決して良い状態では言えないと、いうところにあります。しかしそういう中でもですね、この文化面での交流を国立の図書館が支え合うということは、この我が国にとっても非常に望ましいことではないかと思います。それではですね、ちょっと他にももう少し聞きたい点があったのですが、最後に東日本大震災アーカイブ、こちらの事業についてお伺いしたいと思います。皆様ご存知の通り、2011年の3月11日に、東日本大震災が発生し、日本全国各地で、大勢の方が亡くなられました。岩手、宮城、福島、この3県のみならず、例えばこの横浜でも4名の方が亡くなりました。で、本当に我々としてはもう忘れがたい経験をしたわけですが、この中から、国会図書館が東日本大震災アーカイブというものを構築し、今目の前に起きている事柄をどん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 記録をしていく、特に今日防音デジタルの情報の話、あるいはデジタル資料、あるいはオンライン資料といった話多々ありましたが、まさにそうやってデジタルで発生してくるものも含めて震災の記憶に関わる記録を残すという取り組み、これを国会図書館あるいは総務省等が非常に精力的に進めています。この事業の位置づけ、そして特に構築されてもうある程度の、月が経ちましたが、そこで得られた経験ですね、国会図書館にとっても今までにない事業であったかと思います。この点について、館長のお考え、特に館長は、東北のご出身でも、あり、東日本大震災に対する思いも本当に並々ならぬものがおありと思います。その辺も踏まえてですね、この震災アーカイブに、どのような可能性を見出しているか、お聞かせいただけますでしょうか。時間が落ちてますので全体としてお話しする時間はありませんから、ネット上にかなりこの国立国会図書館の取り組みで皆さんのご理解を得たいということについては発信しておりますので、まずそれはご覧いただくこととして、ここでこういうこのことを申し上げる機会を与えていただいたのは非常にありがたいことだし、でそこの中でですね、やはりこの東日本大震災アーカイブという取り組みは国立国会図書館にとって、まさにですね、新しい時代への対応の具体的な形であると、ということで、この短中期のですね、目標の中にも柱として掲げて、それを実のあるものにしなくちゃならないということをで取り組んでおります。でこれはやはり震災からで大きな災害からですね、5年ぐらいがやはり記録が継承残れるかどうかという瀬戸際だという専門家のお話もありますし、もうすでに震災の中から3年目、丸3年を迎えようとしてますから、まさに今正念場にかかっていると、そういう中で土地勘としてこのために何をできるかというのは我々が真剣に取り組まなくちゃならない。でこれはですね、大日本東日本大震災のあらゆる記録を残すという取り組みなわけですけど、
そういう中で、それもですね、国会図書館が全部集めるんじゃなくて、みんなそれぞれの持ち場持ち場の自治体とか官民、それから個人の方はともかくもう含めてですね、それからさまざまな大学とかさまざまな機関が持っている、蓄積しているその記録というものを次の世代に伝えるために国全体としてどうすべきかというところの中で、国会図書館がこのデジタルアーカイブのポータルシステムを開発させていただいて、そのお役に立とうということの中で、それでこの中にはですね、図書館の活動として未経験の分野がたくさんあるんです。でその未経験の部分はこれからの国立国会図書館の活動の中に必ず必要な、そこの経験として蓄積して新しく進むということがどうしても必要な部分だけが、そういう要素が含まれている。例えばですね、資料の面から言うと、かつて図書館資料は、出版物とかということで視覚障害や視聴覚資料も含めての資料もたくさんありますけども、いわゆる図書館資料というと文書館とか博物館とはこういう違いで集めてんだなというなんか境界があったわけですね。そういうことをですね、全部超えたところで人類の、日本国民の知識から生み出されたもの、それからあらゆる記録がですね、図書館の対象とする記録の中に含まれてくるという点で、まさにこれからの図書館活動の広がりというものを予測させるものの第一歩であるということ。それから二つ目はですね、これは連携の中から、さまざまな機関の連携の中からやっと成り立つものであると、成立するものであるという中で、今まで図書館会の連携はありましたし、関係のところの連携はあったわけですけど、実際これだけ汗をかいて各関係者と話を進める、そういう中で岡本さんの西部 MLA のような活動に随分助けられているわけですけど、そういうようなことの中でこの東日本大震災アーカイブの目的である国としてこの記録のを残していくという取り組みを最優先課題として取り組ませていただいているということだけですね、ここでは申し上げて、あとそれで避難域というポータルサイトを立ち上げておりますので、そこのコンテンツが充実されることが、これがこれから社会に役立つというためのそのメルクマールにもなりますので、そういったところにこの今年、今、それから来年、再来年と最大の力を払っていきたいという分野でございますので、どうぞご理解をご支援をお願いしたいということで。はい、ありがとうございます。ともすればアメリカでこういうすごいサービスがある、 EU でこういうのはと、で、さっき私が言ったんですけれど、反省して言いますとですね、このひなぎく、あるいはその震災アーカイブのプロジェクトというのは、やはり世界的に見ても、かなり、得意といえば得意、あるいは突出した、我が国独自の取り組みだと、思います。で、この経験というのは、災害というのは世界各地どこにでも起こりうるわけで、日本から発信できる、もちろん決してハッピーなものではありませんけれど、しかし次なる悲劇を防ぐという意味では幸せをもたらすサービスとして日本が世界に提供できるものの一つ、そうやって育っていくのではないかと思います。この震災アーカイブに関してはですね、あさって10月31日に国立国会図書館が主催するフォーラムが13時から開催されます。で、こちらの方で、実際にひなぎくを担当している、担当者の方が講演されますので、ご関心ある方まだ会場入れるようですので、ご覧いただければと思います。
あるいはあの国会図書館そのものもですね、今回ブース展示を出しておりますので、そちらの方でも避難器具をご覧いただくことができます。ついついどうしても私としては忘れてしまいたい部分もある、悲しい記憶体験ですけれど、まあ、決して忘れてはいけないと、いうことは、まあ、日々の災害のニュースの中で、目にし、耳にすることです。ぜひ、こちらの方をご活用いただければと思います。ということで最後にですね、館長に、一言、まあ、特にこれ、まあ、国会図書館の職員の、方々に対して、あるいは長年図書館の現場を歩まれてきて、今国会図書館長というまさにライブラリアンの、まあ、ある意味代表的なお立場にいるところからですね、国会図書館の職員の方々に期待すること、そして国会図書館と幅広い連携関係にある日本全国の図書館の関係者、あるいは関連企業の方々に対して、お持ちの、まあ、期待を一言いただけますでしょうか。あの国会図書館の職員とそののに、あの再び戻る中でですね、やはりあの帰ってからいろんな機会に、述べていることは、国立国会図書館の仕事はローカルな館内だけの意義づけので仕事してもらっては困ると、まさにナショナルな、さまざまな意味でナショナルな意義づけが常に業務の中にあるんだと、それからそれはグローバルな意義づけにもつながっているんだと。だから我々はその今都市館会がですね、さまざまな運営形態の導入などを通じてさまざまにその状況変化する中で、特に一生を都市会員として過ごすということの難しさがさまざまなところで出てくる中で、国立国会図書館の職員はその一生涯を図書館業務の中に、ただ国会図書館あの大きい組織ですので、この部局からこの部局に移ると全く転職したようなあのイメージともつながるところがあるんですけども、それでも国民のサービス、利用者のに役立つというサービスをに携わっているという思いをですね、持って仕事できる、一生あの仕事できるんだから、それを十分にそこのところをかあの意識しながらやろうということをあの折に触れて言っております。我々の組織、私にとってはやっぱりあのまた出戻りの組織なんですけど、45年の都市館員の生活の中で国会図書館の仕事で仕事しててありがたいのはですね、さまざまな課題があって、その課題をその時自分の代で解決できなくてもですね、その問題点はその組織の中に共有されて、それで例えば5年後の大きなあの施設改修の時期にその宿題が全部解決できるような、そういう問題意識をバトンタッチの形で前の人から引き継いでるし、我々の後ろにはそういう職員の層があるということの信頼がですね、私はこの組織で仕事する上で何よりのことに置かれている幸いだと思いながら仕事をしております。そういう中でやはりあの、我々は中だけにとどまらず、全国のこの、あの都市館員の方、都市館人の方、それからあの関連の方のさまざまな交流を通じてですね、仕事を進めていきたいと思いますので、そういう点で引き続いてよろしくお願いしたいということをあのお話しておきたいと思います。はい、ありがとうございました。やはりあの実際に図書館の現場を長年歩んでこられた、大滝館長らしい、お言葉お話であったかと思います。ということで、すいません、大変恐縮ですが11時45分になってしまいましたので、ちょっと質問を取るのはここ、ちょっと今回はですね、なしにさせていただいて、ここまでとしたいと、思います。あの先ほど申しましたように、国立国会図書館ブース出展をしております。国会図書館が有する提供するさまざまな電子情報サービスをご体験いただけるコーナーがございます。また、明日と明後日国会図書館主催のフォーラムがございます。明日のフォーラムに関してはすでにあの申し込み満員ということで、おそらく、入場できないかと思われますが、明後日のフォーラムについては引き続き参加募集中ということです。ぜひですね、今日の大滝館長の話を踏まえつつ、
さらにこの大竹館長の指揮のもと現場で、第一線でさまざまな事業に当たられている国会図書館職員の皆様の、話を、聞いていただければと思います。それでは、このフォーラムここまでにしたいと思います。それでは皆様、わざわざちょっと時間の都合をつけてですね、この朝早くから横浜まで来てくださった大竹館長にぜひ拍手をお願いいたします。どうもありがとうございました。そうしましたら、大変つたない司会で恐縮でした。このフォーラムここまでとしたいと思います。ご参加誠にありがとうございました。展示会場、1階のホール D にて、展示まだ実施しております。新製品、各種サービスのご案内ございますので、終了後ぜひお立ち寄りください。18時までブースの方をオープンしております。なお受付のところでですね、入場時にちょっと配布が漏れていた資料の配布がございます。よろしければお持ち帰りください。